はい、今回もですね、チャット GPT コードインタープリンターを使ってやっていこうかなというふうに思います。CSV データを、使って分析できるか検証してみました。はい、こんにちは、こんばんは、カゴです。僕の経歴こちらです。はい、このチャンネルではマーケティング IT 技術を活用して自分のビジネスを進める方法を学べるチャンネルです。あなたのビジネスを加速するために有益な情報をお届けします。ということで、前回ですね、コードインタープリンターの、ですね、説明の方とか、どんなことできるのかっていうのをやってみたんですけど、その中でも、ちょっとデータを加してね、分析できるかどうかっていうのをもっと深掘りして、ちょっとやってみようかなというふうに思ったんで、そういったような動画になります。はい、今回の内容です。まあ、簡単にですね、コードインタープリンターとはということを説明して、今回使用したデータについて、で、実践したその画面をですね、検証、してみようかなというふうに思います。はい、はじめにです。プロンプトエンジニアリングの学習動画をカワゴの方を作っております。こんな感じでざっといろいろやってますんで、もしよかったらそちらご覧ください。はい。で、あと、プロンプトエンジニアの勉強会なんかも無料でやってます。ご興味ある方、LINE 登録してもらって勉強会のご案内を送りさせていただきます。勉強会に興味ありということでご連絡ください。その方に勉強会のご案内をお送りさせていただいております。はい。まずはですね、もう、前回もちょっとご説明したんですけど、コードインタープリンターとはということなんですけど、ざっとこんな感じです。コードインタープリンターと公式の、オープン AI 社の公式のプラグインになります。で、人間の、自然言語とプログラム言語の間の橋渡しをするようなツールだというふうに言われています。で、このプラグインを使用することによって Python コードを生成して実行可能だと。で、アップロードしたファイルを使ってデータ分析やグラフなんかも作れちゃうよっていうことで、何ができるのかっていうのは動画編集とか画像から色を抽出したりとか画像の文字をテキストに変換したりとかデータとかマーケットを分析したりとかデータを視覚的にしたりとか、まあ自分の音楽の趣味とか、まあ地図とかちょっと難しいんですけど、アニメーション作成したりとかっていうことができます。で、詳しくはですね、前回のこの動画ご覧いただければある程度全部やってるんで、そちらの方をご覧ください。はい。ですね、使用したデータについてちょっとご説明します。使用したデータなんですけども、NSC さんというサイト、株式会社日本統計センター様の、サンプルデータを、利用しております。で、どういったようなサンプルデータかというと、東京都世田谷区と大阪府豊中市の、国勢データですね、を、CSV でダウンロードしてそれをやってみました。で、じゃあ実際の画面で検証するので、そちらの方をご覧ください。はい、ではちょっとね、見ていこうかなというふうに思います。まずはですね、国勢データっていう形のものを、用意しました。それがですね、こういったような感じの国勢データがありまして、このデータをちょっと全部読み込んで、処理していこうと思います。はい。で、それで処理した結果ですね、これアップロードしました、CSV を。で、そうすることによってで、読み込んでもらって、こういったようなデータがありますよということで表示してもらいました。で、その後ですね、まあ、こんな感じの内容がありますよ、こんな感じの内容がありますよということで出してもらったんですね。で、これなんか分析して PowerPoint にできるかなと思って、一応与えてみました。するとですね、まあ、こんな感じの、こと言われて PDF、ピングじゃないと無理だよっていうふうに言われました。で、まあ、それでもちょっと、文法を PowerPoint でお願いしますってちょっとやったんですけど、やっぱりちょっと無理だったんで、とりあえずもう一個のデータですね。もう一個の方のデータをちょっとアップロードして、今度は比較しようとしました。そうすると、まあ、こう読み込んでもらって、これ読み込んだデータというのは、世田谷区と大阪の豊中市っていうところを比較しようと思って、で、2つの国勢データをちょっと入れてみたんですね。で、入れてみてで、まあ、いろいろこう分析してもらいました。じゃあ、ゲートボール人口を比較してくださいってことで、とりあえずやってみたら、まあ、こんな感じでこう出してもらったんですね。はい、東京都が2827、で、大阪が1143ということで、まあ、東京の方がゲートボールめっちゃやってるっていうことなんですけど、まあ、そんな感じで、例えば次ですね、全体の人口から趣味の活動をしている割合を比較して、裕福な都道府県はどちらか考察してくださいということでね、ちょっとやってみました。そうするとですね、東京都の方がですね、こうカバーしている、趣味活動 14%、で大阪が 11.1% ということでね、割合を出してもらったんですね。でもこんな感じで、ちょっとまあ、あ、そうか、割合でやっていけばいいんだっていうところも分
かるかなと思うんで、とりあえずここをですねまた粘ってみて、でこれですね、ドキュメントのパワーポイントに出力してください。ちょっとしつこくやってみました。これなんでこれやってるのかっていうとね、僕とあるちょっとあの情報で英文で書かれてる情報を見た時にパワポを出力してたんですよ。なんでちょっとこれできるやろできるやろと思ってずっとやってみたんですけど、やっぱり無理でした。はい。で実際に趣味の活動としての内容はこんな感じですっていうことで、まあ、ピングでやられました。はい。でこの内容なんですけどね、実際の内容っていうのがちょっと見せていこうかな。はい、こんな感じでね、ですね、はい、ここからですね、はい、グラフにしてもらったんですよ、こんな感じで。はい。でもこれ文字化けしてるんですよね、これ文字化け。でこの文字化けをなんとか解消したいなと思いましてね。でグラフの文字を、日本語表記に変更できますかって聞いたんですけど、ここでね変更しました日本語版ですって全然これあのね、あの文字化けしとるやんけと思って、じゃあ分かったと、日本語表記をアルファベットに変更してグラフを直してくださいというふうに言いました。そうするとですね、直してもらったのかなとは思うんですけど文字化けしてるんですね。でそもそもこれ文字コードの問題だなと思ったんで、はい、趣味活動のアルファベットを、表記部分をアルファベットに変更してください、作り直してください、もう一回ちょっと調整したんですけどダメだったんですね。で文字コードを変えて英語表記に翻訳してくださいってことかだったらバッと出たんで、あ、よかった、なるほど。ここで注意です。あのチャット GPT でもしグラフ作る場合は日本語の場合分けてしまうんで、なんで翻訳して出してもらう方がいいかもしれません。ただあの翻訳で出してもらったところでね、こう英語長すぎてちょっといまいち分からないなと思ったん でそれぞれの翻訳した、英語をもっと日本語に表記してくださいということで、こういうのをねあの横に置いとくとね、なんかあの分析データとしては比較としてなんかいいのかなというふうに思ったんで、こういうのを使ってみてください。はい、次にですね、年齢分布を、比較してくださいということでちょっとやってみたんですけど、なんか一生懸命ね頑張ってねいろいろやってみたところ、まああのいろいろなんかありすぎて操作がありすぎてお手伝いできるかどうか分かりませんみたいな感じで言い訳はされまして、でじゃあ平均年齢を比較してねっていうふうに言ったら、まあ、平均年齢はちょっとパッと出してまいりましたね。はい、東京都の方が 44.3 歳で、大阪の方が 44.98 っていう結果を出してまいりました。で年収比較してください、中に年収があったら年収比較してくださいということでやると、年収もね国勢データ結構いっぱい分かれてる感じだったんですね。それがちょっと理解できなかったのか、ちょっとあのお手伝いできるかどうか分かりませんということで言われたので、とりあえずあのピンポイントで当てた、300万円未満の所得者数の、を比較してくださいってやると、まあ、こんな感じに出してもらいました。で、まあ、こちらの方ですね、東京都の方が336人、大阪の方が173人ということでね。でもただそもそもの人口が違うなと思ったんで、じゃあ全体の人口の割合から比較してくださいということで一応与えるとちゃんと計算して出してもらいましたね。はい、東京都の方が 10.19% で大阪の方が 14.39% の割合で300万円未満の所得の人が大阪の方が多いですねっていうことがちょっと分かったんですね。じゃあちょっとね、こういうのもちょっと見てみたいなと思ったんです。全体の人口の割合をもとに1000万以上の、所得を比較してくださいということでやってみました。そうするとですね、はい、出てきました。東京の方が 6.55%、はい、大阪の方が 5.6%。まあ、これ見るだけでね、まあ、金持ちはやはり東京の方が多い。っていうことがちょっとわかります。はい。じゃあですね、次ですね、全体の割合をもとにですね、所得者数、これ を、あの全部の、まあ、比較して全部分かれてたんですね。で、それを比較してくださいというふうに言うと、まあ、全部あのカラムを引っ張ってきて、こうやって出してきてくれました。300万円未満、300から500とかでね、出して回って、でそこから計算するデータセットをね、こういうふうな感じでやってもらって、で所得の平均というところを出してもらいました。じゃあ次ですね、あの僕やってみたことっていうのは、こういうの、ちょっと複雑化した感じになってみました。はい、全体の人口の割合からも元にして比較して、表示してくださいということで、カラムと最後に、平均所得就業者数を、比較するっていう内容をちょっと表にしてくださいということでお願いしたんですね。そうするとこんな感じで表にしてもらいました。はい、300万円未満の人は、大阪の方が多いです。300から400は大阪の方が多いです。500から700は大阪の方が多いです。はい、700から1000っていうのはこれは
東京の方が多いです。1000万以上というのは東京の方が多いです、はい、で所得の 割合数としては、大阪の方が一生懸命頑張ってるけれども所得が少なくて東京の世田谷の方が富裕層が多いっていうことがここで、まあ、みんな知ってることなんですけどね、あの分かりましたっていうお話なんですね。でこっからなんです。こっからいいですか。こっからまあマーケティングで利用するとしたらこういうことが必要なのかなって思う内容をちょっとやってみました。はい、こういうことですね。まずペットドライヤーを販売したい。で考察するデータはこれしかありません。ちょっとねちょっと僕もちょっと何回か試してやった時にデータがないので無理ですっていう言い訳をしようとチャット GPT したんで、なんで考察するデータはこれしかありませんということで、与えました。でこのデータのみで考えてくださいと。でペットドライヤーを販売に関連、販売に、ペットドライヤー販売に関連性がありそうな項目をピックアップしてくださいと。でもしピックアップするものがなかった場合もう一度見直して、あちょっとこれ漢字が違うな、でも解釈してくれたかな、かあの関連性の高い項目を3つピックアップしてくださいと。でその項目をもとにデータを分析してくださいと。分析した結果からどちらの地域でペットのドライヤーを販売すればいいかを考えてくださいと。で、分析した結果から、その地域でどのようなマーケティングをすればいいのか考えてくださいっていう形でちょっと段階的に考えていただくような、ちょっとこれプロンプトテクニック使ってちょっとやってみました。そうするとですねこんな感じでね出してもらいました。まずですね関連性の高いものっていうのはこんな感じじゃないかなということで、一人世帯数一人暮らしの世帯はペットを飼う傾向があるかもしれません。まああるかもしれないけどちょっと飼えないところもあるんでっていうところがちょっと考察できないのかなと思うんですけど、まあこういった形で出してきました。でそれぞれの地域で、分析します。で申し訳ありませんエラーが発生しましたということで言われたん で次ですねもう一回これ考え直したみたいなんですね。で考え直した結果年齢職業所得から、考えてみようということで、チャット GPT 考えてくれたみたいです。でそれでずっと考察していくとなんかこんな感じで出してくれるんですよね。平均年齢っていうのをちょっとこれ出してもらいましたと。でそうするとこれらの結果から大阪府の平均年齢が、東京都にわずか高いことが分かりますと。しかしこの差は、それほど大きくなく両方とも中年層が多いことが分かります。これはペットを飼う可能性がある家庭、特に家族連れが多いことを示しているかもしれません。次に職業所得について分析しますと、データセットには、特定の、職業の詳細が、ありません、1000万以上ということの情報があります、それを使用しますということで金持ちをターゲットにしてたみたいですねこれね。本当そうすると、まあ、必然的にさっきも出たんですけど東京都の方が割合が多いですねということで出ました。でこれらの結果から全体の人口に対する1000万以上の所得を持つ、就業割合の方が東京都の方が、高いことがありますみたいな、東京という、うん、でペットドライヤーのような高価な、用品を売る場合には、以上のことから、東京都の方で売る方がいいでしょうみたいな、まあ、感じなんですよね。でマーケティング戦略としては高齢者向けの、高品質なペットドライヤーを提供することが考えられますということで、まあ、その辺を踏まえて東京で売り上がれという結果が分かりました。はい、いかがだったでしょうか。これ本当にやばくないですか。本当に今のはあくまでもサンプルでやったんですけど、多分自身の会社とかのデータを、そのまんま食わしてでいろいろ分析するのをチャット GPT を使って分析すると。で今やった内容というのがですね、ファイルを2つアップロードしてもそれを比較することができるんだということをすごく僕思いまして、ただちょっとねここではいろいろちょっと説明していないところとかもあるんですけど、かなりでかいデータをやるときに、処理する際にですね、メモリーを食うとね、ちょっとアウトっていうところもあるんで、あまりにもちょっと膨大すぎるやつっていうのはちょっと、試していただいてやった方がいいのかなっていうのはちょっと思います。はい。ですので、まあ、ちょっと今後もですね、こんな感じで、インタープリンターとか、まあ、データの分析とか、まあ、本来の僕がこれやりたかった内容を、ちょっとどんどんちょっと動画に作っていこうかなと思うんで、ぜひ、また、ご覧いただければいいかなというふうに思います。で、いろいろね、やってみた方、もしよかったらコメントください。僕もちょっとそれね、勉強しながらやってるんで、皆さんのなんかコメントで、こんなことできたよ、あんなことできたよ、みたいな感じのものがあれば、すごく助かります。はい。こんな感じで皆さん
のビジネスを応援するような、動画を365日毎日投稿しております。もしよかったらまた見てください。よろしくお願いします。